皆様こんばんは、カズラジでございます。ちょっとずらします、ごめんなさい。はい、こんばんは、カズラジ。12時30分回ってもう5月の2日でございます。カズラジでございます。さて、カズラジでございます。おとといね、さよならゲームを3試合続けて喋ったっていうんで、さよならさよならさよならという、サビの部分もやりました。で、昨日は4月が終わり、4月30日だったので、もう終わりだねという冒頭の部分もやりましたが、お前さん同じ曲でごまかしましたねと言われまして、別にごまかしたわけじゃないんだけどもね、もうすいません、もう考えるのめんどくさくて、ちょうど前の日に、開けておいた譜面というか歌詞がそのまま残っていたので、そこで違うパートをやったまででございます。特に深い意味はございません。今日はちょっと違う曲をやってみましたが、今夜もしばらくお付き合いくださいませ。ですね、ちょっと待ってね、みどり NJ さんですが、歯石のクリーニング、神戸ちゃんが、口の中血だらけになったというやつね、ちょっと痛いかもしれませんが神戸さんのようにね、血が出たことはありません。まあ、それは歯茎が健康な証拠なんです。強く歯茎を、磨くと、歯ブラシでも血が出る人がいるし、クリーニングで血が出るっていうことはあんまり良くないんですね。で、僕は出血はございません。はい、今は歯石をつきにくくするリステリンを歯磨きと併用しています。Me too。僕は、普通の歯磨き、ね、カムテクトっていうやつと、リステリンの、一番きついやつが一つと、あとホワイトニングと、この、3種類を必ず毎回歯ブラシ。朝と夜やっております。はい、お店の略し方、マクドやミスドは関西ではほぼ共通していると思いますが、ケンタッキーフライドチキンはどう呼びますか。ケンタとか KFC とかいろいろあると思いますが、私はそのままケンタッキーフライドチキンと呼んでおります。略さないわけね。僕は、ケンタとも言いませんし、KFC って、呼ばないな。僕はケンタッキーって言います。ケンタッキーだけでも、ケンタッキーで言えばその後フライドチキンに決まってるじゃん。だからもうケンタッキーフライドチキンまでは言わない。ケンタッキー、あーもう今日ケンタッキー食べたいって言います。ケンタとは言いません。それからですね、坂井戸さん、マクドは関西以外ではフランスで呼ばれているそうですね。およそ20年前のテレビ番組でやっていました。マクドっていうのかな、マクドマクドディバンドカフェとかっていうわけですがね、ケセクリアディバンドマクド、マクドの前には何がありますかっていう、今フランス語です。ケセクリアディバンドマクドディバンドマクドイリアデカフェ、マクドの前には、カフェがありますという、そういう今の本当の今にフランス語よ。ジュトジで30、後ジュで、ジュトジで20、後ジュで30じゃないよ。そう。ケスクリアディバンドマクド、ディバンドマクド、エリアでカフェ、ね、
そういうことですね。マクド、ありがとうございます。もうどうでもいい話だな。それから、あずきさんを、神戸での所要の前にギターポートさんに行ってきました。あ、行かれました？僕最近全然行ってないわ。カズラジリスナーでは4人目の訪問だったようで。マジか。お前さんの話とお前さんの話、オリックスさんの話と、お前さんの話で盛り上がりました。まあ、オリックスさんの話で盛り上がるのいいけど、僕の話で盛り上がらないようにしてください。いつか行ってみたいと思っていたギターポートさん、本当に嬉しかったです。なんか買った？ギター。買ってあげてください。ありがとうございます。それから、これはヒデ99さんでございますけれども、2夜連続のさよならご披露ありがとうございます。ごめんなさい、その2夜連続で僕は文句言われたの、ある人からね、文句というか、お前さん手を抜きましたね。いや手は抜いてない、気は抜いてるけどと思いながら、4月が終わること、神戸の試合の結果で、すごく寂しく聞こえたのは私だけでしょうか。今日はもっと寂しい結果ですが、マクドナルドの呼び方、やはり私もマクドですが、マクドナルドの調べでは、また調べてくれましたよ、マクドという呼び名を使っている地域は関西圏の11の府県、例えばマクドのみというのが大阪府、京都府、兵庫県、奈良県、和歌山県、いわゆる近畿2府、2府3県っていうこと。大阪、京都の2府に兵庫、奈良、和歌山の3県で、マックとマクドが混在している地域は徳島県、香川県、高知県、愛媛県、三重県、滋賀県のみということらしいです。やはり全国的に見るとマックが主流のようです。そうなんや、なるほどね。近畿2府3県、大阪府、京都府、兵庫県、奈良県、和歌山県はほぼマクドで、マックも存在している関西圏でいうと、四国の徳島、香川、高知、愛媛、四国4県だね。であと三重、三重はもう東海に近いもんね。三重は東海ですよ。滋賀県、まあ、滋賀も半分岐阜みたいなもんで怒られるか。滋賀は近畿ですね。ごめんごめん、滋賀近畿だわ、ね、でも東の方はもう岐阜に近いもんね。西の方は京都に近いけど、ありがとうございます。今度は竹村美桜に聞いておきます。彼女は滋賀なんでね、ありがとうございます。まあ、全国的にマックが主流なようでございますね。ケンタッキーはでもケンタっていう人いるよね、確かに。でも KFC って確かに看板には KFC って出てるけどもさ、ねえ、まあケンタッキー、フライドチキンの KFC か。やっぱり僕らその3文字で言うとさ、やっぱりさ FDH だよね、福岡ダイエーホークスっていう感じがしますけどもね、ありがとうございます。というわけで、今回もちょっと違う曲でやりましたが、今日はですね、ふと渡る風、というユーミンの曲、あれ、そうそう、ちょっと待って、ハモるっていう話もあったね、そういえばね、またじゃあハモりのパートは別の時にやります。そうすれば同じ曲で2回ね、賄えますから。今回も最後までご視聴本当にありがとうございました。カズラジでございました。じゃあまた。大型連休もいよいよ後半に突入という感じになってきますね。まあカレンダー通りでいくと明日まだお仕事の日かもしれません。